あ、くしゃみ出そう。ちょっと待って、ミュートにしたい。ちょっと待って、無理だ。装理の方は鳥のケツだな。そこにクソくしゃみ出ました。くしゃみ出そうイエーイでかいでかいえいしょえいしょおおこれでもしょこれは失礼しました。